ちょっと新しい感じかな。ワークショップとかセミナーとかやりたいなーって人、動画講座作りたいなーって方、セミナーなんですよね。そういったそうね、講座とか動画撮りたいって方も結構今多いんじゃないでしょうか。そういう時に何から伝えていいかわからないとか、どう考えていくとみんなが喜んでくれるかわかんないみたいなこともね、結構あるんじゃないかなと思っていて、そういった皆さんに立ってこういうふうに考えたらどうですかっていうね、考え方の流れみたいなものをね、今日ご説明してみましたので、ぜひチェックしてもらえたらと思います。結論から申し上げると、来る人たちの目的、私たちの目的、そして誰に何を伝えたいか、その人たちがどんな課題を持っているかから考えるのがポイントだよってことについてお話ししておりますので、ぜひ本編もチェックしてもらえたらと思います。それでは本編行ってまいりましょう。スタートーン。